学園長、アインシュタイン博士がどこにもいません。どうしてこんなことに。ブローニャが最後に博士を見たのは整備室でした。でも今は誰もいません。このメッセージだけがその場に残されていました。アインシュタインが私たちを置いて行動するなんて考えられないわ。きっと何かあったのよ。学園長、太平洋の底で激しい崩壊エネルギー反応を検出しました。この海域の崩壊獣が一斉に海炎城へと移動しています。崩壊獣？まさか。私が制約の十字架を振り下ろしたら、ブローニャ。カカリア、何をしたの。どうして崩壊獣が海炎城を攻撃しているの。それは私のセリフだわ。海炎の目が起動し、崩壊獣がそれに引き寄せられたのよ。漁師の海の入り口が解放されたということですか。どいて、海炎城に入るわ。死にたいのなら勝手になさい。でもブローニャ、あなたはダメよ。海炎の目が暴走した今、数えきれない崩壊獣がここに向かっているわ。天命にも何か動きがあるはずよ。ここにいたらきっと死ぬことになるわ。私は海炎城を諦めることにしたの。ついてきてちょうだい。ブローニャにはやらなければいけないことがあります。何をする気。いい子だからここを離れなさい。ブローニャは拒否します。戦術機構、あの子を止めて。ふん、即戦即決よ。お母様、ブローニャはもう子供じゃありません。もうずっと前から。ロザリア、リリア、ブローニャが海炎城に。あの子を助けて。ただ漁師の海には絶対に近づいちゃダメよ。急ごう。カカリア、ますます感心したよ。うるさい。認めざるを得ないな。君は今までで一番信頼できるパートナーだ。この短時間で挽回策を練ったこと、そしてそれ以上に目的のために犠牲をいとわず、あらゆるものを利用する君の覚悟に心から感服したよ。
優れた母親だな、君は。ブローニャ。どこにも博士の痕跡はありません。それに開演の目の波動エネルギーが上昇し続けています。もう崩壊獣が多すぎるわ。お待たせ、大丈夫？ロザリア、リリア。ブローニャ姉さん、心配しないで、助けに来たの。気をつけて、また敵が来るよ。いくら倒してもキリがないわね。まるで孤児院のゴキブリみたい。早く出てきなさい。出ないと全部壊しちゃうわよ。やっ、やっ、へっ、その制限システム解除はできる？いつでも可能だ。テレサさんが覚悟できたらの話だけど。もうどうに覚悟はできているわ。血騎士月光装着。私の出番よ。
こっちに近づいてる。学園長、巨大エネルギー源の接近を確認しました。待って、これは…そんな…この反応…火炎の目から来ています。敵が…来る。戻ろうとしています。待ってください。開演の目のエネルギーが弱まっているようです。このままでは漁師の海の入り口が閉じてしまいます。これが最後のチャンス。プローニャ、待って！安心してください、ロザリア。ブローニャは無事に帰ってきます。ここが、漁師の海。あなたは、一体…